よう、さっちゃん。ナンバーはどうした？弟さんに会いに行くって。すっ飛んで行ったわよ。本当に無事か確認したいって。そりゃそうだろうな。でも、マジでよかったよ。正直俺はもうダメかもって思ってたよ。まあ、たまにはいいニュースもあるもんだ。ねえ、でもなんちゃんとは。あいつはもうだから、とりあえず今は。 そんじゃ始めるとするか。ほどいてやってくる。大声を上げんなよ。変な真似したら逃げようとしても分なる。聞かれた子。 小川沢、あんたは大見連合とどうつどうして大見の答えねえとどうなるか、さっき言ったよな。殴るなんてそんなことなさらずに。は？な、生ぬるいこと言ってたろ。こいつは今頃大見連合はあなたのことを探しているかもしれませんね。 ですが、それにはまだ時間がかかるでしょう。あなたの爪を全部剥がすくらいの時間はあるはずですよね。忘れるな。お前らのおかげで我が家は焼け落ちた。爪を全て剥がされても、それで終わると思うなよ。 分かったか。じゃ、大見連合との関係話してもらおう。何でお前が大見の手綱を握って。でしょうね。じゃ、やっぱり都知事が青木亮。そうだ、都知か。いや、荒川雅人。なんでその名前を。俺は昔あの人を若と呼んでた。 私があの人に会ったのはもう20年近く前。政治と、車椅子。ああ、なら多分アメリカでなら未認可の手術だろうが、金さえあれば何だってできるからな。なんでそう思う？アメリカで何不自由なく豪勢な生活をしてたからさ。金持ちってのは一目で、あの人が金持ち。そして金をうなるほど金があり、 裏の力さえ動かせる。でもあの人は、あの人は全く表の力だ。表の力。世の中には金にもヤクザにも従わない人間がいる。その相手を屈服させるものは表の力こそ表の力とは、つまり人気。あ、 じゃあ、もう他なるほど。人気は絶対的な。それ、そう、今で、でも、つまり、とても、わかるね。リア、こ、だ、そ、ブリーチジャパンの設立も。大変じゃねえ。ブリーチジャパンを作ったのは、 あの人だ。世の中。ああ、ただそこ結果が、あた、ブリもそういう存在。よくは今の腐敗でも虫がさでそいそんさかの<笑>その<笑>
僕そしてだからそういう連中に取り入ってもかそれ今全国の支部ただしそのわたあんなそたさうちの店長を殺したやつをそ頭俺らがこ敷いてさ簡単続きをやろうか小笠原さんよブリーチじゃそめっせテレビコメンテーターはそでそんだ3位そしてそあちさらに荒川組が対立候補たちのドラそれまあそれがそしてその見返りが若頭代行の地位だったんだろうでもそのことに世間は文句でもそこなおいその時じとかれちかんしけきなるつんかむろちいじあんたはなんだ何警視総監の堀之内は近江に町を牛耳るそのトップだってそれを認めただです絶対だが私はかむ足立さん落ち着けよなあそれも和歌の意志なああ都知事内さあち荻窪は省エナオホグはちいおなひんでそしてなそいんそのまぶちあの殺しが偉人さんあれをいまぶちだで誰いわたっておしそ俺の気をはそしてまそうだそして予想は的中難波京長所そいにそこん何この町なんだそいやこっちの場所がバレたのか奴らの数は見かけたら5人くらいだけどよいろいろ連絡取り合ってるようだったぜその情報もう少し早く欲しかったですねあいつわしはどうも踊れ村長悪いなお前らを隠しきれなくてそんな謝るのはこっちです私はここだ早く助けてくれ小笠原さんこの手なら沢城の頭に伝えてもらいますわかったわかったから早く沢城の頭よっしゃ張り切っていくぜ四条叩き潰すので過酷にしてやるどうしようかなダメだよ出てんのかやるんだもうちょい試しなんや見せてやるいや私の番来てみろなんや私に肩がつかねえ俺俺やってみろよし行くぞこれで終わりなよ俺の番かどうしてやめないでくれ
邪魔見ろ。してやったりだぜ。いいえ、あいにくですが、してやられました。小笠原は、どうや、本当にす、俺らは、住むなと言われてるところにか、何されたって文句言えたぎり、はい。今度人をさらうときは、俺の目の届かないとこでやって。わかりました。かすか、星野から電話だ。清涼から。会長から？この番号にかけてきたのは初めてだ。またトラブルの予感がさ。そうか。いや、コミジルのシステムはほとんど燃やしたんでね。ああ、だから私も同じ。そういや、清流会も下の連中が荒れてたんだったよな。そうだ、戸塚はそん復旧の見込み？システムがどの程度焼け残っているかによる。戻ってみなければわからないな。ああ会長、何だって？清流会は何とか下の反発を抑え込んだらしい。若頭の高部が治めた。そうか。電話ってそれだけか？いや、ずっと蝶と連生きてるか。それでこそ蝶はそんな。どうしたいけど、ハンピン・リューマンは今クーデターの真っ最マブジャー。いや、蝶発想偉人さすが。もちろん本気でしょ。おうよ。いいかお前ら、クーデター真っ最中の正気じゃ。俺もそどんどんそう中でそう来なくちゃ。でおせっかいだって言われりゃいいよ。一番もうそんな奴らほっとけよ。ナンバー今弟に会いに行ってたん。さっき解放もされた。何で、それより一番大体なんなんでこれお前いい手を握ったんだぞ。でもでもじゃねえ。俺の手は妹子。俺はもうこんなとこうんざりなんだよ。ナンバー。このまま今の俺とないこれ以上巻き込まれ、全てのそしかのだ。そお人よしってか。お互いありがて。やめてくれ。どこがナンバー。そのそういつそれにせいぜいた止めないの。まあ仕方ねえよ。わっどういう今損品はず、うん、何とぞね。ゴリああ、そっちもそっちで。そうはいかん。春日よ、その代わりに。マジ？何なりと。蝶が春日たちをよこしてくれたおかげで、我々は荻窪に義理を果たせ、我々もお前たちにできるか役に立つ。なあ、知ってるよ。そうか。
私はバグ。舐めるな。舐めないでくれる？上がってこい。どうや。私の番。私が相手で。舐めるなよ。ザコ。見てなさい。してみろ。かかって。行くぜ。絶対負けない。そりゃ。見えるのよ。よし。上がってきなさい。うっ。やってみろ。行くぜ。そりゃ俺の番か。かかってこいよ。なめないでくれ。なめるな。だってかかってこい。私が来る。やってみろ。上がってこいよ。こいつで。立て直さねえと。そりゃ。どうするかね。いらっしゃい。いただきます。いただきます。ごちそうさまでした。ありがとうね。いらっしゃい。ありがとうね。いらっしゃい。ありがとうね。余裕余裕。私の番ですね。舐めないでくれ。舐めんなよ。さあ、かくれんぼしますか。痛い目に遭わせますよ。やるか。ぶった切って俺の番だな。俺の番か。これは調査のお礼だ。受け。まあ解決してよく。もう紛らわしいまで。申し訳ない。さーて、殺人どれ行く。ああ、いや、俺
っしゃいませ。ございました。骨が折れそうだな。ほら、かかってこいよ。さて、してみろ。態度でかいよ。やってみろ。くらえ。完了。
仕事すっか。許さない。余裕。私の番ですね。かかってみろよ。じゃあ来いよ、来いよ。せー、苦しむがいい。完了。よっしゃ。歌うぜ。よっしゃ、歌うぜ。Thank you.
っしゃいませ。ありがとうございました。いらっしゃいませ。ございました。乗ってくぜ。おしゃしねえぞ。私の番です。なめんなよ、雑魚が。なんだよ。なめないでくれ。私の番です。私はこれよ。なめんよ。見てなさい。何か。何か。じっくりご確認ください。申し訳ありませんが、
ちらはご紹介できかねます。こちらになります。頑張ってください。
新感じ。やば。最後の仕上げ。最後の仕上げ。あとちょっと。
うも春日さん。町の兵。どうも春日さん。町の平和をた。鍵がねえな。私の番です。
私の番ですね。やるか。ぶっ飛ばしてやる。やめんな。俺の番だな。痛い目に合わせますよ。見せてやれよ。こっちですよ。
らっしゃい。ありがとうよ。ねえ、よ、お、へえ、おう。調子乗ってんじゃねえ。楽しませてくださいよ。さーて、来やがる。かかってこいや。避けるな。せーらー。じゃあ、こっち来い。かかってこいや。
ません。来いよ。かかってこいや。やろうぜ。絶対負けない。ザコ。とっておきだ。避けるわ。私が相手で来てる。来てね。やめんな。どうする？舐めんなよ。強くなった気がするぜ。またいい女になっちゃった。さらに強くなれましたね。やった。おい、私の番です。来てみる。
の番だ。ザコ。テンション上がりますね。腰が張るぜ。お金貸し怒られるもんかな。さーて、やめるなよ。私が相手です。やろうぜ。スリー、よし、いざ。ふざけるな。やがってください。どうするかね。私の番組。来やがれ。やめんなよ。そこらよし。痛い目に合わせますよ。俺の番だな。なめないでくれる。俺の番か。これで問題ねえ。こいつだ。さて、くらえ。Thank you.
おう。いえ。私の番ですね。苦しむがいい。やってみろ。よし、行くぞ。なめんなよ。見せてやるよ。わかった。開けてみるか。やったぜ。私の番ですね。ぶっ飛ばしてやる。してみろ。嫌がれ。くらえ。しかも。どういう。私の番ね。痛い目に合わせますよ。とっておき。やめんな。やめんなよ。来やがれ。よし。いざ。どうする。私が。待てない。おら。
ねえ見て、さすが高級店ね。どのお料理も最高に美味しそう。確かにうまそうだな。なあ、食ってもバチは当たらねえよな。おいおい、急ぐんじゃなかったのかよ。調子は最高ですね。開けてみるか。開いたぜ。開けてみるか。やったぜ。なんだ？ああ。
痛い目に合わせますよ。俺の番だな。見せてやるよ。社長パワーだ。料理を食べながら虎を鑑賞って金持ちの考えることはわからないわね。意外といいもんなのかもしれねえぜ。よく見たら可愛い顔してるじゃねえか。そうね、ご立派な。人を食い殺せるような牙が特に素敵よね。ああ、とにかく気を抜いたら一瞬で餌にされちまう。俺の番か。やるか。やめないでくれる？やってやろう。来てみろ。こいつをかい。さて。せーら。やめんな。せーら。黙れ。私が空いてる。やんのか。ほら来いよ。惜しくないな。避けられるかな。よし、行くぞ。痛い目に合わせますよ。とっておきだ。プレゼントだ。私が相手だ。どうするかね。してみろ。行くぜ。いや、合わせますよ。まずいですね。セーラー。やるか。プレゼントだ。よし。来いよ。
い目に合わせますよ。ぶっ飛ばしてやる。ほら来いよ。かかってきなさい。あ？やめんなよ。これだ。ありがとう。私の番に。痛い目に合わせますよ。さて。やるか。プレゼントだ。かかってきなさい。ちょっとしんどいな。やめろな。プレゼントだ。限界が近いよ。来てみろ。やんのか。なめないでくれる。ほら来いよ。回復ですね。私が相手です。どうするかね。行くぜ。痛い目に合わせますよ。よし、とっておき。立て直さねえと。見せてやるよ。なめんなよ。くらえ。苦しむがやんのか。私の番よ。見てなさい。よっしゃ！よっしゃ！さらに強くなれましたね。成長を感じます。開けてみるか。開いたぜ。開けてみるか。やったぜ。この奥にマブチたちがいるのかしら。おそらくな。何をしてくるかわからねえ。ここらで一度体勢を整えた方がいいかもな。よし、きっちり準備して部屋へ乗り込むぞ。開けてみるか。
空いたぜ。腰が張るぜ。なあ。待ちかねたぜ、カスガ。お前らは直接この手でやらなきゃ収まらねえと思ってた。その割には俺らの首に賞金かけた。うん。蝶はどこだ。この建物にいる。今んとこはな。は？今んとこ？もうあの世に。なんだと？よう。わしらも手貸そか、マブちゃん。いえ、結構です、石尾田さん。我々も安く見られるわけにはねえ。あなた方とは。ラオマーの周りにいるのは手だれです。ハンピン・リューマンの切り札と言っていいでしょう。へえ。さらに奥に控えてるのは近江連合の方たちです。わかった、わかった。いいよ、もう。半端ねえ状況ってことだろ？俺らが逃げりゃ蝶は死ぬ。それだけ分かってりゃ十分だ。カスが一番やな。踊れが初対面でな。荒川マスミ中心座に椅子ぶんどられて恥さらしとるのや。何？おお天道な、見た顔やろ。あのもじゃ頭大根がちゃかぶっぱなした男や。カスが、やつが天道だ。頭補佐の最後の男。お二方はそちらでくつろいでてください。これから何か。あとは最後にずい、ええ、ガマスのように切り刻んでやるよ。私の番ですね。してみる。やろうぜ。せーの。私が相手です。ほら来いよ。あっち来い。よし、いざ。
私の番ですね。セーラついとる下級ランカーとチャンピオンが同じリングに上がれるかいな。オウミの直れんなる。おもろいのが出てきよった。わしら喧嘩相手がおらんようになって久しいさかいの。俺らを見逃したこと後で後悔するぜ。ほう、そいつは楽しみや。天道は飯食うとき一番うまいもんを最後まで取っとくタイプや。アホやで、あいつは。そないな真似したら他のもんに食われるがな。肩慣らしはもういいよな、みんな。バカ野郎、喋らせんな。余計な体力使っちまうじゃねえか。コミジュルの人、奥の手とかあるなら今出して。おう、使える男頼むよ。私に頼らずとも、あなた方はまだ切り札をお持ちのようですよ。え？
だから無茶しすぎなんだよお前は。もうお前らと一緒に面倒に巻き込まれるのはごめんだと思ったけどよ、すっきりするどころかどうにも気になっちまってよ。ナンバーだからその手伝わせてくれよ。ナンバーナンバーナンちゃん、くそ全然かっこよくねえぞこの野郎。どこ行ってたんだよちくしょう。なんやおったんか悪え、また裏切んのか。さすが嫌なとこズバッとついてくるぜ本職のヤクザは。でもこれは裏切りなんかじゃねえ、俺はもう迷わねえ。はあ、悪いなみんな、今日は俺の日だ。ったくまとめてやってるわ。で、ナンバよ、俺らと離れている間にちゃんと成長してきたんだろうな。成長？こういう風に合流するときはだいたい成長して強くなってたりするのがお約束だろう。なんだよ、うん、私の番です。やってやるぞ。してみろ。それ俺やってみんか。はい、どうしたんや。やめんな。ほら来いよ。いや、どうしたか。くらえ。逃げるなら今のうちだ。行くぞ。かかってきなさい。やってみんかい。よっしゃ、行くぞ。ザコが私が相手です。どうするかね。行くぜ。やった。かかってください。おい来た。ほら来いよ。私が相手です。してみろ。やめんな。やってやるぞ。
お前のおかげで命拾いしたな。何回目だっけ？数えちゃいねえよ。なあ、ナンバー、あんたこの後予定は？え？ついでと言っちゃなんだけどよ、もうちょい手伝っちゃもらえねえか。できれば助けてくれよ。俺にはあんたの仲間の助けがいるんだ。こんな俺を仲間だってまだ呼んでくれんのか。ああ、当たり前だろ。しょうがねえ連中だな。おお、ずいぶん上からじゃねえか。マジで、マジでしょうがねえ連中だよ。相変わらず素直じゃねえな。うるせえよ。確かにしょうがねえ連中だけど、お前の仲間だぜ。頼むぜ。ありがとう。おかえり、なんちゃん。なんだお前、泣いたのか。なあ。ええ。
いや。おい。春日君、こっち。誰だよ、俺に会わせたいって。お前の昔の知り合い。そいつが、まあね、名前は聞いてない。そういうこと。お久しぶりです、兄貴。ミツ。てめえ、ミツ。おい、無事だったのかお前。無事と言っていいもんか分かりませんが、兄貴に比べりゃマシだと思いますよ。どうしてたんだ。俺、無所出てから分からねえことだらけだ。お前、最近親去ったわ。滅多には会えません。雲の上の人ですから。そうらしい。それでも俺は今も荒川組の組員です。近江連合にはなっちまいましたが。お前も近江なのか。長さんを助けたのは俺の独断です。バレリア始末。じゃあ俺、ここで話せることは多くありません。荒川のおやっさんはそう遠くないうちにある。その時人、これまた連絡させ。アンピンリューマンはこれからどうなるんだ。春日肉のところ、うん、だから。え、アンピンリューマンにとってボスが誰か大きな問題じゃない。何よりも、ああ、でもともと人をまとめんのは柄じゃない気してたんだよ。ちょっと人好きを決めたやつ代わりに。なるほど、ちょっと見えてきたぜ。おそあんこあんただからやめろって。でもまあ偉人さんはお前らに大きな借りができたよ。清流会も感謝してるの。なんだ、あの人には聞きてえことがある。今の俺じゃ